両賀満州後、天社、リオハビーラは、中国東北部南部を流れる大河。河北省、内毛古地地区、吉林省、両寧省を流れ、渤海に注ぐ。下流の長さは1390キロメートル、流域面積は、今河や大使川も含めると、228,960平方キロメートル。両賀の激しい流れによって、両賀平原が誕生した。ただし、 近年では、水質汚染が深刻で、早急な環境問題対策の整備が必要となっている。歴史的地名として、両外世の地域を、両世、伊藤を両党と呼ぶ。両賀には東西に二つの源流があるが、本流は河北省内に源泉を持つラオハ川である。ラオハ川は内毛小寺地区に入り、途中から白無恋川と交流して、涼量をなし 吉林省方面から流れてくる東両賀と合流した後に両賀となる。両賀は両年省中部を北から南へ向かって循環し、途中で粗大川、清川、芝川、広島川、中水河、洋側薪川、柳川といった河川と合流する。両賀は河口に達する前に再び二つの流れに分流する。一つは外両賀であり、栄光で両東湾に注ぐ。 サンタガで、両賀最大の支流であるコンガや大使側と合流していたことから、大両賀とも言われる。もう一つは総大須川であり、番金四番山県付近から両東湾に注ぐ。かつての両賀の主流は大両賀だったが、1958年の六県防付近における改修工事以降、主流は総大須川になった。この改修工事で、コンガと大使側も独立推計となり、 大量河の旧川床を流れている。ありがとうございます。